上の方もみんな元気？本当に今日は来てくれてありがとうございます。本当にありがとう。ごめんね、落ち着きがなくてごめんね。本当にもう今日本当に今日多分芸能界、まあデビュー前からも含めたら多分20年ぐらいかな、多分一番緊張してるかもしれない。本当に今大丈夫かなって、そう、今日言うことは多分本当にびっくりすると思うから、けどみんなのことを本当に心から愛してるっていうことを思って最後まで聞いてほしいなと思います。で、今日は普段はね、僕こういうステージ上で手紙とか読まないんだけども、今日はみんなに間違ってやっぱ伝わったら嫌だなと思って手紙を読ませてもらいます。いいですか？大丈夫？じゃあみんなちょっと手紙を読ませてもらいます。これから僕が話すことは皆さんが期待して望んでる内容ではないかもしれません。中には理解するのに時間がかかる方もいると思います。でもこれから僕が話すことがきっかけで少しでもこのことについて理解が深まり世界が変わってくれることを願っています。今日たくさんのファンの皆さんがここに参加することを希望していたのに席に限りがあり来られなかった方も出てしまったとスタッフさんから聞きました。これから話すことを SNS やプレスリリースを通して発表するという選択肢も正直ありました。でも今日はどうしても皆さんの顔を見ながら直接伝えるべきだと思い、このような形を取らせてもらいました。僕自身、長い間この不安と戦ってきました。本当に何年もの間、自分の一部を受け入れることができませんでした。それでも、様々な葛藤を乗り越え、今やっと皆さんにこのことを打ち明ける決意ができました。それは僕がゲイであるということです。みんな多分すごく驚いてると思うし、でも最後まで聞いてください。カミングアウトを決意するまでにすごく時間がかかりました。自分ですら自分のセクシュアリティを受け入れることができませんでした。もし自分がゲイだということを認めてしまったら、今度は世の中が自分のことをアーティストとして認めてくれないのではないかと恐怖を感じることもありました。でも悩みに悩んだ結果、ファンの皆さんをはじめ僕が大切にしている全ての人たち、そして僕自身のためにも本当のことを受け入れ、それをしっかりと皆さんに伝えることが僕なりの誠意だと思いました。そして僕と同じ境遇に置かれている方々にも勇気を持つきっかけにしてもらいたかった。自分は一人ではないということを分かってほしかったんです。
カミングアウトを決意する前は二つの道だけしかないと思っていました。一つ目は本来の自分を受け入れることなくエンターテインメントの世界に居続けること、もう一つはエンターテインメントの世界から退いて世間から隠れてひっそりと暮らすことでした。でもたくさんたくさん考えて三つ目の選択肢にたどり着きました。それはゲイということを公表した上でエンターテインメントの活動を続けるということです。ありのままの自分で生きていくことで大好きなエンターテインメントの活動を諦めたくなかったんです。僕はこれを機に全く違う人間になってしまうわけではありません。むしろこのことを打ち明けたことによって本来の自分を分かってもらい、ファンの皆さんとの距離を縮まることを本当に願っています。自分がゲイであるということを明確に理解するまでには時間がかかりましたが、今振り返れば昔からその認識はあったような気がします。僕が子供の頃、テレビでは LGBTQ プラスのことを面白おかしく扱っている時代でした。もちろんその頃は今みたいにインターネットが普及していなかったので、自分のセクシュアリティについて疑問を持ったとしてもそのことについて知る機会がほとんどありませんでした。だからその頃は自分が間違っているんだ、自分はおかしい、ごめんね。だからその頃は自分が間違っているんだ、自分はおかしいんだと思っていました。誰かにこのことを相談することもなく自分の感情を押し殺していました。そんな中、14歳でエンターテインメントの世界に入り、毎日仕事が忙しく、気づいたら自分の疑問や悩みが多忙な日々に紛れていました。その頃から本当にたくさんの方々に支えてもらってはいましたが、それでもどこかで自分は一人ぼっちかのような感覚でした。そんな生き方をしているうちに、このままではメンタルにも影響が出てくると思い、ある時海外に移住することを考え始めるようになりました。海外に行き始めた頃の話ですが、ある日男性同士が街中でキスしているのを見て、僕は衝撃を受けました。周りの人たちで彼らの行動を気にしている人は誰もいませんでした。その時初めて自分は一人じゃないんだってどこかほっとしました。 LGBTQ プラスの人でも堂々と幸せになる道はあるんだと希望が湧いてきました。完全に自分のセクシュアリティを受け入れるには、そこから
さらに時間がかかりましたが、LGBTQ プラスであろうと、どんな人間でも幸せに自分らしく生きる権利があるんだということに気づかされました。だから僕も自分らしく生きていこうと、この出来事がきっかけで自分と向き合っていくようになりました。 LGBTQ プラスの僕たちも同じ人間です。他の人とは違う扱いをされたくありません。僕でさえこのことを受け入れるまでに時間がかかりました。それと同じように皆さんにとっても時間がかかることだと思います。日本ではあまりオープンに LGBTQ プラスについて話し合うことも少ないと思うので、さらに難しいことなのも分かっています。僕自身も今日カミングアウトをしたばかりなので、これからも LGBTQ プラスについて学ぶことがたくさんあると思ってます。さまざまな固定概念によって一人で抱え込み悩んでいる LGBTQ プラスの方たちが世界中にいます。ハラスメント、いじめ、世間的なプレッシャーに苦しみ、それによって精神的にダメージを受ける人も決して少なくありません。僕がとある記事を読んで得た情報なのですが、 LGBTQ プラスと自認している方のうち 48% は自殺について考えたことがあり、さらにそのうちの 12% は実際にそれを行動に移していたという統計を目にしました。例えば自分の性の対象が同性やどちらの性にも向いているというだけで命を絶つ必要があるのでしょうか。理解されずに自分のことを責め続けて最終的に耐えられずに追い込まれてしまう方がこれだけ多く存在するということを一人でも多くの方に知ってもらいたいです。今日僕がこの発表をしたことに驚いている方もいると思います。受け止めるのも難しいと思う方もいるでしょうし、受け止めるのに時間がかかることも理解しています。今たくさんの情報を一度に発信しているので、それも当然のことだと思います。母にカミングアウトをした時、幸い母はすぐに僕のことを受け入れてくれました。しかし公にカミングアウトをしたいと話した時に、母は僕がひどいバッシングを受けるのではないかと心配し反対されました。でも時間が経つにつれ、母も LGBTQ プラスの課題について一緒に考えてくれるようになり、僕が公にカミングアウトをすることも賛成してくれました。僕のウェブサイトを見ていただくと、LGBTQ プラスに関するリンクがいくつか貼ってあります。これを機に知らないところで苦しんでいて助けを必要としている人たちがいるということを多くの方に知ってもらいたいと思いました。LGBTQ プラスの方たちの多くはセクシュアリティを理由にいじめられたり平等でない扱いを受けています。でも希望はあると思いますし、世界は変わってきていると思います。何事もネガティブなことでもみんなで力を合わせればポジティブなことに変えていけると思います。もしこの会場の中にも
自分のセクシュアリティで悩んでいる方がいたら、僕のホームページをぜひご覧ください。あなたは絶対に一人じゃない。僕もあなたのことを全力で応援します。同じ悩みを抱えていた一人の人間として、 LGBTQ プラスの方々には胸を張って堂々と生きていってほしい。ただカミングアウトをするかしないかは個人の選択の自由です。もしもカミングアウトをしたいと思っているならば、僕もそうしましたが、周りにサポートしてくれる方を見つけてからの方が心強いと思います。今は誰もいないと思っていても、支えてくれる方は必ずいます。僕も今となっては周りに応援してくれる人がたくさんいますが、それも長い時間をかけて築き上げてきたものです。僕もそれを踏まえた上で今日ここでカミングアウトをしています。どんなセクシュアリティだとしても、ゆっくり時間をかけて、まずは自分を大切にしてあげてください。自分を愛することが一番です。そしてもう一つ分かっていただきたいのが、ゲイだからといってこれまでの自分が変わってしまうわけではありません。僕は今の自分のままで十分幸せです。これからも変わらず与え信次郎として生きていきます。そして最近僕はアーティスト活動を再開することについて考えるようになりました。トリプル A が活動休止になって、自分はソロアーティストとして活動を続けていく意味はあるのかと悩んだ時期もありました。自分はアーティストとしてどんなメッセージを発信していけばいいのかが分からなくなってしまったからです。でも LGBTQ プラスの課題に関わらず、悩んでいる人を一人でも多く救いたいという気持ちがありました。そしてありのままの自分を打ち明けようと決意したことによって、発信したいメッセージが明確になりました。本来の自分を表現しながら聞いてくれる人を幸せにするということが、僕のアーティストとしての一番の目標です。そこで一つ発表があります。アーティスト活動を続けていこうと決意したことによって、今回新曲をレコーディングしました。タイトルは Into the Light です。日本語では新たな光の差す方へという意味です。世界中にこの曲が届いたらいいなという思いを込めて、歌詞は全て英語になっていますが、日本語訳も考えました。後ほどここに来てくれた皆さんにいち早く聞いていただきたいと思っています。そしてこの曲の売り上げの一部を日本の LGBTQ プラスの支援団体に寄付します。 Into the Light を通して、僕の経験だけではなく、僕と同じ境遇に置かれている方についても理解を深めるきっかけになってくれれば嬉しいです。そして LGBTQ プラスの方々に限らず、皆さん一人一人の経験と重ね合わせて聞いていただきたいと思っています。
音楽は世界共通です。辛いトラウマを乗り越えた経験や今実際人生で葛藤している方々などたくさんいると思いますが、僕がメンタルヘルスについて発信することで世界のどこかで勇気づけられる人がいてくれたらいいなと心の底から思っています。人生いい時もあればうまくいかない時もあります。それでも諦めずに進み続ければ新たな光の差す方へと導かれていくと思います。僕も正直この先どうなるのか自分でも分かりません。でも一度きりの人生後悔したくないんです。世界がもっと明るくなり、どんな人でも生きやすい場所になってくれることを本当に願っています。そして最後にもう一つ大きな発表があります。実は今ハリウッドで僕の人生についてのドキュメンタリーが制作されているところです。プロデューサーはグリーンブックやメリーに首ったけで知られるピーター・ファレリとタイガー・キングで知られるフィッシャー・スティーブンスです。二人ともアカデミー賞などを受賞している偉大な方々です。彼らをはじめとしたハリウッドで活躍している方たちが僕の人生経験やこれからやりたいと思っていることに共感してくれました。この機会に感謝するとともに自分ができることを精一杯取り組みたいと思います。本日は本当にありがとうございました。